11日目です。今日はついに念願の木材が手に入る。ここまで長かったね。結局10回以上かかっちゃった。きっと今日から順調に進んでくれると信じて。石の所在は分かっているからきっと進展してくれるはず。体力測定だよ。あれ、今日って体力測定なんですか？そうだね、そろそろ前回の測定日から時間が空いたから、今日体力測定を行いたいと思うよ。昨日やるって言ってくださいよ。別に言う必要なくない？やっぱりいい結果を残したいから前日準備か。前日から準備しても何も変わらないよ。体力っていうのは定期的に鍛えていかないと。ほらマリサ、筋トレマスターの飯塚幹事長が言っているんだから、定期的に筋トレしないと。僕、筋トレマスターじゃないけど。日本に10万人しかいない筋トレマスターじゃないんですか？日本に10万人ってそこそこ多いな。今日もあれですか？前回と同じように屋内運動場でやるんですか？そうだね、屋内運動場で君らの計測をするよ。今日はどういう種目なんですか？今回は技術や正確さを計測するような種目かな。ほう、なるほど。また結果に応じて刑務作業や自由広場が変わるって感じですかね。そうだね。もちろん変わることもあれば現状維持のパターンもあるけどね。お、これは一体なんだ？君らにはこの中に入っている弓矢を使ってこの中にいるゾンビを倒してもらう。ゾンビなんかいないですけど。今から召喚させるよ。うお、監視長の魔法で現れた。痛い、なんだなんだ。あ、子供ゾンビが。監視長、助けてください。何回かに一回こういうこと起きるから気をつけてね。もう、怖いんでやめてくださいよ。よし、じゃあゾンビの用意はできたよ。二人ともこの中にある弓矢を取ってね。15本しかないんですか？これじゃあ全員倒せなさそうですね。もともと全員倒せる量は入っていないかな。この入っている量でいかにゾンビを倒せるかってところだね。なるほど。これはタイムとかはないから好きなタイミングで始めていいよ。了解しました。この白い線からは出ちゃダメなんですよね？その白い線に乗るくらいまでなら近づいていいよ。なるほど。よし、じゃあやってみるか。とやあ。うお、早速当てやがったぞこいつ。確実に一体ずつ減らしていこう。くそ、私も負けてられないぜ。よし、当てたぞ。そして一体ゾンビを倒していく。おお、なかなかマリサもやりますねー。こりゃ油断すると負けちゃうぞ。あ、別にこれは勝負ではないからね。でも私はマリサに負けたくないです。私も同じ気持ちだぜ。そうなんだ。それはじゃあ君らで勝手にやってもらって。あ、すべて打ち終わりました。となると、最初に7体いて残り3体だから、霊夢の結果は4体ってことだね。なかなかいい結果じゃねえか。あ、私もすべて打ち終わりました。あれ、ってことは残り数一緒じゃない？本当だな。まさかの一緒だな。ってことは2人とも結果は4体ってことね。じゃあその弓はチェストに入れておいてもらって。了解です。じゃあこの2人の結果をもとにまた明日からの生活が変わるからね。あ、その結果は明日までわからないんですか？そうだねー、明日のお楽しみってところかな。今日はこの後って食事ですか？そうだねー、普通に食事の時間にしたいと思うよ。思ったより体力測定が早めに終わったから、食事か刑務作業の時間を増やしたいと思ってるんだけどどう思う？私たちが選択していいんですか？まあもともとこの時間は自由時間だからね、それくらいの選択肢はあげてもいいかなって。どうする、マリサ？やっぱり私たちは真面目な囚人なので、刑務作業を頑張りたい気がしますけどね。そうなんだ、じゃあ食事の時間はいつも通りで、刑務作業の時間をちょっと長めに取りたいと思うよ。お、じゃあ気合い入れて頑張っちゃおうかな。じゃあ二人とも食事の時間だよ。了解です。わかりました。さてと、なんか刑務作業の時間が長くなったな。これはちょっと有効活用していきたいね。せっかく時間が長いからな。普段行けないようなところ行きたいな。っていうか木材はどうするの？あ、そういえば今日の自由時間に行くつもりだったのに完全に忘れていたな。まさかの体力測定が入っちゃったからね。あれはちょっと予想外だったな。やるんだったら事前に言ってほしいんだが。これは、また自由広場変わるのかな？わからん。っていうか変わったら丸石取れなくね。あ、確かに。でもあれじゃなかったっけ？こういう時のためにドア開けてなかった。わかんねえ。ちょっと覚えていないな。最悪、地上のドアから入っていくしかないな。そういえばこの看板の意味ってなんだろうね。この刑務所から出たければ一度死ぬべし。どういう意味？
監視長に喧嘩売って医務室送りにされれば。え、ちょっとそれは怖すぎるでしょ。医務室に何かあるかもしれないぞ。本当かな？ある気がしない？だって医務室って一度死ななくても探索できる場所だよ。そう言われればそうだな。でもそれ関係なしに医務室には何かあるかもしれないけど、この後の長い刑務作業で医務室に行ってもいいかもな。あ、それはナイスアイデア。食事の時間終了だよ。何がナイスアイデアなの？え、何がナイスアイデアなんですかね、マリサ。私かよ。飯塚監視長のユーモアはアイデアがたくさん詰まっているなって話ですよ。僕そんなにユーモアがあるような発言してたっけ？もう、わかんないっす。なんか諦めているんだけど。今日の刑務作業は畜産ですか？そうだね、さっきも言った通り長めに取るから、増やして倒して増やして倒して送り返してもらって。ああ、今日はそういう感じですか。あ、動物の餌ってまだ残っている。まだちゃんと残ってますよ。本当だね、これだけあれば十分かな。じゃあ二人とも刑務作業頑張ってね。了解しました。さて、じゃあ頃合いを見て探索しに行くとするか。オッケー、じゃあ私はいつも通り刑務作業を。監視長はもういなさそうか、行けるか。大丈夫じゃないかな、行けると思うよ。よし、じゃあ行ってくるぜ。頑張ってね。さて、まずはこの一番気になる医療棟を探索するか。この医療棟は刑務所紹介の一番最初の時しか見てなかったよな。だからそれだけに探索不十分ってことだな。この辺は医療室がたくさんあるだけか。あまり意味はなさそうだな。チェストもなさそうだし、探索する必要はないか。薬品保管庫には何かありそうだな。チェストもたくさんあるし。お、松明発見だな。ここは何かありそうだぞ。全部しっかり確認していこう。刑務作業時間が長くなった分、しっかり成果も出さないといけないかな。真面目にやらなければ。むむむ、本があったぞ、これはなんだ。とある囚人の日記、これは後で見ることにしよう。医療室はこんなもんかな。まだ時間がありそうだから、刑務所の奥の方を探索してみるとするか。こっち側ってあまり来たことないよな。刑務作業も大体手前の建物ばかりだし。囚人所持物保管庫か。荷物没収されたらここに来ればいいんだな。そしてまた大量のチェストね。何かあったら困るからしっかり確認しておかなければ。ここは何もなさそうだな。本当に荷物没収されてから来る場所と考えるべきだな。金久保監視長の部屋。え、監視長の部屋がここにあるのか。ということはこっちは飯塚監視長の部屋。なるほどな。でも二つの部屋とも鍵もないからどうやって入るんだ。そしてこっちの謎スペースは、お、奥に何かあるぞ。これはなんだ。これって入って出られるタイプのドアかな。ちょっと一瞬確認して。大丈夫そうだな。所長室。え、所長、待て待て。なんか凄そうな場所に来てしまった。飯塚監視長と金久保監視長とは別に所長がいる。うん？これは一体何を意味するんだ。一旦霊夢に報告するために戻るか。戻ってきたぜ。あ、おかえりマリサ。いやー、いろいろありましたな。医療棟には手がかりはあった？大きな手がかりはなかったが、とある囚人の日記を手に入れたぜ。お、いつものやつ？何が書いてあるのかな？ちょっとここで読んでみたいと思うぜ。たまに刑務所内で監視の防具を見かけることがある。集めればどっちかの監視になりすませることができるかもしれない。
そうすれば、もう片方の監視から鍵を騙し奪えるかもしれない。監視用休憩室とか侵入できるかもな。え？監視になりきるフラグ立ってません。それな。そういえば以前金久保監視長に似た防具とか手に入ってたよな。うん。鍵を騙し取るんですか？これはなかなか緊張感のありそうな行動を要求してくる。あ、そういえば他にも金久保監視長、飯塚監視長の部屋があったぜ。え、入れたのそれは？いや、鍵もついていない鉄の扉で入れなかった。しかも奥には所長室っていう怪しげな部屋がもう一つ。所長室？めっちゃ偉そうな人がいそうな感じ。そこも同じく鍵なしの鉄の扉だった。あの辺りの部屋はどうやって入るのか。うーん、わかりませんな。刑務作業終了だよ。あ、お疲れ様です。なんかめっちゃ動物が増えているね。しかも豚のところにウサギがいたりするんだけど。そいつは、脱走してきたけしからんやつです。なるほど。まるで君たちのようだね。ちょっとちょっと、ブラックジョークすぎますって。それじゃあ二人とも棒に戻るよ。了解です。最近、畜さんの刑務作業多いですね。そろそろ違う刑務作業をやってもらうかもしれない。てかなんなら明日から金久保監視長かもしれないしね。ああ、そういえばそうか。体力測定したのもう忘れていた。それじゃあ二人とも棒に入ってね。了解であります。わかりました。あれ、ちゃんとは入れてない？何をやってるの、こっそり出ようとしてもダメだよ。いや、違いますって、ミスっただけです。はいはい、そういう言い訳いいから入ってね。違いますって。それじゃあ明日の自由時間まで待機だよ。さてと、当初の目的とは違ったが、今日はいろいろな収穫が手に入った。木材は明日取りに行く。そうだな。別になくなるものじゃないから明日で全然いいと思うぜ。オッケー、じゃあ今日はこの辺で寝ますか。そうだな、お休みだぜ。おやすみなさい。ご視聴ありがとうございました。概要欄には生声実況チャンネル、実写チャンネル、Twitter、ミルダムの URL があります。生声実況チャンネルではゆっくりの撮影裏側。実写チャンネルでは普段使っている PC 開封動画やうつ主の日常。Twitter では動画の最新情報。ミルダムではマイクラ配信やゆっくり実況のネタ制作も今後行う予定です。よかったら皆さんそれぞれチェックしてみてください。それじゃあ次回の動画でまた会おうぜ。